これは怖い。まずい。まずい、これは。バカー。大丈夫だよね。緊急地震速報何の役のだとね。岩手県、宮城県、福島県です。海岸や川の河口付近には絶対に近づかないでください。次に、津波警報が出ている沿岸です。北海道太平洋沿岸です。今、津波警報が出ているあれまあ。北海道太平洋沿岸中部、青森県太平洋沿岸、茨城県、千葉県、九十九里東郷、伊豆諸島、水の2メートルから1メートルとなります。これは死ぬ。もう一度大津波警報が出ている沿岸をお伝えします。岩手県3メートル、宮城県6メートル、福島県3メートルです。大津波警報が出ている海岸や川の河口付近には絶対に近づかないでください。そして津波が観測されています。失礼しました。津波の到達予想時刻と高さをお伝えしていきます。大津波警報が出ている岩手県はうわー。